お前はここで始末しておかなければな。後々厄介だ。乾杯だ、ニャンダム。だが、魔王様は負けない。何を言っている。あいつはリバイブして闇の素材になった。闇が晴れている。なぜだ。俺の力は重力だと思っていただろう。俺の力は引力だ。魔王様が残してくれた闇の力を引力で圧縮した。待て。優しくて信じる強さを持っていて、仲間を守れる、そんな王様に俺はなる。最後まで邪魔をしようって。闇のワールド